またジャンクのプラレールを落札しました。その53。今回は 4.4kg、2000円車両だけのお手軽セットです。バラバラの予感。かなりバラバラでした。電池は1本。少し使えそう。では洗ってお店に運びます。まずはぐれ車両。連結器つけておきます。EF66。操車場セットかな。分解します。長い歯車、緩いです。代わりの 8T ピニオンの取り付けます。位置を確認して、組みます。321系。車軸の歯車が割れています。長い歯車にバリがありました。鉄刀に削ります。在庫の車両を組み合わせました。ニュース会。車軸歯車交換。モーターピニオンも交換しました。在庫の小売車を組み合わせました。東京メトロ1万系。正常のようですね。江ノ電線型、ワンスピードがついています。モーターピニオンの交換しました。
485系来庁。車軸のと長いのとモーターピニオンの交換しました。E231 系、宇都宮？サウンド車、なりませんね。テスタでスイッチ入力部の電圧を変えるとなるので放置します。動力車を見ます。長い歯車とモーターピニオンの交換しました。サウンド車も鳴るようになりました。なんだこれ。なんと E501 系です。動力車は長い歯車とモーターピニオンの交換しました。ここでサウンド変更を試してみます。ここをテスタで繋いだまま電源を入れます。減速音がなくなりました。これは何系の設定なんでしょうか？もちろん E501 系に戻せます。313系サウンド車。正常のようです。他にも改造途中車がありました。連結器交換。ドアを閉じるボタンがありません。ブルートレイン4両はいいですね。この連結器、なくなるものなんですね。新幹線も半端多い。在庫の小売車とつないでおきます。テコロジーが2両。正常のようです。ゴムタイヤつけておきます。
さらに半端が続きます。これは編成にしちゃいます。そして100系。連結器交換しました。モーターピニオンの交換しました。在庫の小飛車を組み合わせました。今回交換した部品たち。今回は以上です。ご視聴ありがとうございました。